何にしても夜中だ。あ、明日のお弁当の準備もありましたし。お水ですか？自宅に住まわせてると写真週刊誌がすっぱ抜いてます。何だって？もしもし、今そちらに伺いますので。私の名前は広田七重、クラシックのビオラ奏者をしています。うっかりして借りて500万円のビオラを壊してしまい、その返済に孤軍奮闘しています。大嫌いな政治家の安藤先生に頭にきて、家政婦を辞めようと思ったら思わぬ選挙運動に巻き込まれ、ますます忙しくなる一方、夜の芸者小菊は廃墟、家政婦一歩。そしてだんだん安藤先生の別の面が見えてきて。先生が自宅に住まわせてると写真週刊誌がすっぱ抜いてます。この番組芸者をやってることどうして黙ってたんだ？どうして黙ってたのかって聞いてるんだよ。別に隠すつもりは。君のせいで何もかも水の泡になってしまうんだぞ。どういうことですか？写真週刊誌が君のことを書き立ててるらしいんだよ。話してくれたら全部中もあったのに。それにしてもどうしてまた芸者になんか。お金が必要だったんです。人に借りたビオラ壊してしまって、どうしても500万円必要だったんです。だからって何も。私何もやましいことしてません。人に言えないようなこと何もしてません。芸者のどこが悪いんですか？やりたい音楽だって我慢して昼間は稼いで、夜は芸者って必死で働いてるのに、それのどこが悪いんでしょうか？教えてください。先生、これが問題の週刊誌です。管理課に言ってありますが、講演会の方はやはり先生の口から説明していただかないと黙っちゃいないですよ。冗談じゃないわよ。何が熱愛発覚よ。もう私これでお嫁に行けなくなっちゃう。はあ。
調べさせてもらいました。お困りの500万今頃うちの事務員が支払ってるはずです。ちょっと待ってください。どうしてそこまでなさるんですか？退職金と思ってくだされば結構です。そんな、そのこと先生もご存知なんでしょうか？当然です。全てご承知の上です。代わりの家政婦さんです。後のことも心配ない。わかりました。お世話になりました。ああ、それからしばらくは家を出ないでください。君を選ぶつもりでいる。
女のバカ。どうして無断でクビにしたんだ。一言の相談もなしに。彼女はよくやってくれたじゃないか。しかしどんなトラブルを招きましたか。それとも目をつぶるとおっしゃるんですか。当時はな、彼女に懐いてたんだよ。あなたらしくもない。少しでもマイナスに働く者には容赦しなかった。そのあなたが一体どういうわけです。そもそもそんな給料があんなスキャンダルを引き起こしたんじゃないんですか。お前な、俺に生意気言うな。これまで。お疲れ様。いよいよ明日決まるわね、ツアーのメンバー。お互い頑張ろうね。ああ、なんかすいた。ねえ、どっかでなんか食べて帰んない？そうね、しよう。ね、戸田さんも一緒に行かない？いいね。じゃあ片付けるわ。戸田さん、ちょっと話したいことがあるんだけど。わかった。みんな今日なるべく早く休んでね。お疲れ様。お疲れ様。話って何？アンコールの曲選ばなきゃならないんだ。手っ取り早く願えるかな。その何？
そういうことに明快な理由が必要なわけ。僕も聞きたいことがある。君こそはっきりと答えてほしい。君は処女だって言ったよね。そうじゃなかっただろ。どうなの。黙ってるっていうことは違うってわけ。やっぱりそうか。だって戸田さん、少女は嫌いだって言ったじゃない。したって言うんだ。お前工事のために一体何してやったって言うんだ。じゃああなたはどれだけ父親らしいことしたっていうの。やめてください。工事君の前で喧嘩なんかやめてください。この人には言ってあげなきゃわからないの。私工事のためならモデルやめたっていいと思ってる。それなのにこの人は。そんなことしなくていいよ。ママは綺麗なモデルさんでいてよ。僕の自慢の綺麗なママでいてよ。コージ君、ね、これはとっても大事なことなのよ。よく考えて、本当にそれでいいの。僕のためなら今の仕事辞めてもいいって言ってくれた。その気持ちだけでもう僕大丈夫だよ。僕はここにいるよ。ママも頑張って。たまには僕ママに会ってあげるよ。いいでしょ。仕事行かなきゃ。
そう。明日で最後なのよ、選挙運動。私最後までちゃんとやりたい。ったく、あんなわからんちん大先生に義理立てするより、直接人生に左右する問題があるでしょうが。結婚はどうしたのよ、結婚は。戸田さん、戸田さんのことだったら諦めたの。へえ、もったいない。金持ちだったんでしょ。ねえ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 、私に譲んない？一人回すから。あのね、あ、ちょっと。でも毎日クラシック聞かされた日には死んじゃうな。やっぱ演歌だよね、演歌。これぞ日本の心だよ。人生いろいろ、仕事もいろいろ。ねえ、性感マッサージなんかどう？この巧みな指さばきを生かして。何言って、どうしてだ。いいのよ。おかしいじゃない。なんてね。まあその気になりゃいろんな道があるってことよ。人生捨てたもんじゃない。作るのも今日で最後だね。本当ね。